Today is Friday, November the 13th, 2020. This morning, I received a comment from a person named AquaCF69, a comment in which AquaCF69 mentions that Lord Jesus is the Alpha and the Omega, that is to say that Lord Jesus is both the beginning and the end, or everything from the beginning to the end. This on the left is a painting painted by Leonardo, is named Salvador Mundi, or the Savior of the World. And this on the right is Baphomet, who is commonly understood to be the King of Satan. They both look like to each other, or the same. To put it simply, the Savior of the World is Baphomet, and Baphomet is the Savior of the World. Leonardo da Vinci expressed this fact in the painting of Salvador Mundi's as a hidden picture or a hidden message to us humans. So, then, the next question is who Baphomet is. A hint to solve the mystery was found in the tomb of Queen Puavi of Uru. On the crown that decorated Queen Puavi's, the figure of Marduk was expressed along with the simple mark of Venus, which indicates Inanna. And that figure was exactly Baphomet himself, as you see here, whatever you may reckon. After Enki was murdered by Enlil's son Nergal, Marduk succeeded Enki as his legitimate successor. In other words, Baphomet was Marduk himself, and that evidence now remains in both the Masonic and the Illuminati symbol marks. The symbol mark was a combination of the Eye of Prometheus, which means Enki, that is, all-seeing eye, or the eye that sees everything, and the triangle, that is Marduk's symbol mark. From ancient times to the present, Marduk warmly has watched over the growth of human beings. The god of gods for humans, that is Marduk. To put it simply, Lord Jesus is Alpha, the beginning, and Baphomet is Omega, the end. That is to say that from the beginning to the end, Marduk has been everything of ours. The comment from AquaCF96 was a great hint to solve the mystery. Thank you very much, AquaCF96. Unexpectedly, ladies and gentlemen, today is Friday the 13th. It's not the dark day of the devil, it's the bright day of the God.今日は2020年11月13日金曜日です。その朝にアクア CF69 さんという方からこんなコメントを受け取りました。その中でアクア CF69 さんは Lord Jesus is the Alpha and the Omega、 つまり主イエスは始まりであり終わりであるとです。それを象徴的に表現しているのがダ・ヴィンチの書いたサルバドール・ムンディ、つまり世界の救世主でありサタンのバフォメットであるということになります。わかりやすく言えば
世界の救世主というのはバフォメットであり、バフォメットというのは世界の救世主ということになります。ダ・ヴィンチはそのことをサルバドール・ムンディの絵の中に隠し絵として、つまり隠されたメッセージとして表現したと私林博士は判断しています。ではバフォメットとは誰なのでしょうか。その謎を解くヒントがウルの女王プアビの墓の中から見つかりました。女王プアビを飾った王冠の上にはイナンナを意味する金星のシンボルマークとともにマルドゥックの姿が表現されていました。そしてその姿はまさにバフォメットそのものだったのです。延期がエンリルの息子のネルガルに殺害された後、その正当な後継者としてマルドゥックが延期の後を継ぎました。つまりバフォメットというのはマルドゥック自身だったということになります。そしてその証拠が現在フリーメイソンおよびイルミナティのシンボルマークの中に残っていました。そのシンボルマークは延期を意味する The Eye of Prometheus、 つまり延期の目、つまりすべてを見る目とマルドゥックのシンボルマークである三角形を合体させたものだったのです。そのマルドゥックが太古の昔から現在に至るまで人間の種として人間の成長を温かく見守っているということになります。神の中の神、それがマルドゥックということになります。わかりやすく言えば主イエスはアルファ、つまり始まりであり、そしてオメガ、つまり終わり、つまりすべてであるということになるのです。アクア CF96 さんからのコメントがその謎を解く大きなヒントとなりました。アクア CF96 さん、どうもありがとうございました。ところで皆さん、今日は計らずも13日の金曜日です。悪魔の日ではなく、つまり暗い悪魔の日ではなく、まさしく神の日、つまり明るい神の日ということになります。広島市浜松シティジャパン。
When it happens only once, you may say it is just a coincidence. But when it happens repeatedly 8 times, you may not say it is a coincidence anymore. Then Albert Einstein wrote that coincidence is God's way of remaining anonymous. 偶然というのは、神が自分の名を匿名にして何かをするための方法なんだよね。で、一回なら偶然が、その偶然が8回も重なったら、もう偶然とは言えないのではないでしょうか。神の仕業そのものということになるのではないでしょうか。広志林、浜松シティ、ジャパン。今日の動画は偶然で始まります。で、その偶然をまず皆さんにお伝えしたいと思います。レオナルド・ダ・ヴィンチなる画家が1500年に描いたサルバドール・ムンディです。世界の救世主という意味です。このサルバドール・ムンディの胸のところを見てください。ここにはEye of Providence、 あるいは Eye of Prometheus、 つまり摂理の目、もしくはプロメテウスの目が書かれていました。この情報は視聴者の一人の YUGN さんという方からいただきました。サルバドール・ムンディの胸に摂理の目があるというのですが、しかしこれはそのようにも見える、つまり偶然ということになるのでしょうか。がそう判断するのはちょっと待ってください。そのサルバドール・ムンディを180度回転し髪の毛だけを残してみると、それはどこか角のようにも見えます。これも偶然ということになるのでしょうか。そして顔を反転してみると、その顔はそのままバフォメットの顔を連想させます。これも偶然というのでしょうか。偶然ですよね。が、手を見てください。腕を見てください。腕の曲げ方を見てください。酷似しているのがわかります。これもまた偶然ということになるのでしょうか。そして指の形も一致しています。これもこれも偶然ということになるのでしょうか。親指と人差し指と中指を軽く伸ばし、残りの2本を軽く曲げています。これは古代の神サバジオスハンドと言われているものです。これも偶然なのでしょうか。もう一度ここを確認しておいてください。サルバドール・ムンディの顔を逆さまにすると角のようなものが現れてきますが、次の像はどうでしょうか。左の像は現在ワシントン市のジョージ・ワシントン・メイソニック・ナショナル・メモリアルに安置されているジョージ・ワシントンの像です。このワシントン像のポーズはバフォメットの像と一致しています。腕の傾きに注意してくださいと同時に裸像であり、腰巻きのようなものを腰に巻いています。そしてその像はサルバドール・ムンディの像と一致していきます。これも偶然なのでしょうか。そしてジョージ・ワシントン・メイソニック・ナショナル・メモリアルの前庭にはフリーメイソンの文様が飾ってあります。まあ、これはもう偶然ではないということになりますが、こうして偶然が偶然、さらに偶然が偶然と重なり、
偶然とつながっていきます。そしてその流れはフリーメイソンから1700年代の初めに設立されたイルミナティへとつながっていきます。こうして偶然が偶然と重なり、点と点が線でつながっていきます。右のサルバドール・ムンディの胸を見てください。これはまさしく摂理の目、フリーメイソンの目、オール・シン・アイ、つまりイルミナティの目、プロメテウスの目ということになるのではないでしょうか。で、こうしてバフォメットと500年前に描かれたと言われているサルバドール・ムンディの肖像画と重なっていきます。だからあのアルバート・アインシュタインはこう言ったのです。 But Einstein wrote that Coincidence is God's way of remaining anonymous。 偶然というのは神が自分の名を匿名にして何かをするための方法なんだよねと。で、あなたはそれでも偶然という言葉を使ってこうした事実から目を背けますか。 Bye for now。According to Wikipedia, it writes about Signum Marano as follows. The term of Marano originally stands for a sort of a
disparaging word which means you who converted to Christianity in order to avoid persecution but continue to practice their religion secretly. Signum Marano or Maranus hand is its hand gesture of the Marano, though it is now widely used as a hand symbolic gesture of justice. I, Hiroshi Hayashi, also understand that Signum Marano is being used as a symbolic hand gesture of Illuminati as well as a hand gesture of Jesuit.マラーノという言葉は、もともとは迫害を逃れるため、キリスト教に改宗したユダヤ人を意味する別種語として使われていました。そうしたユダヤ人たちは、キリスト教とのふりをしながら、密かにユダヤ教を信仰していました。マラーノの手は、現在、正義を意味するハンドジェスチャーとしても広く使われていますが、もともとはシグナムマラノ、つまりそのマラノであることを示すハンドサインということになります。で、このハンドジェスチャーは同時にイルミナティ、さらにはイエズス会のメンバーたちによっても使われています。広し林、浜松市、ジャパン。アメリカの初代大統領のジョージ・ワシントンはフリーメイソン及びイルミナティのメンバーでした。そのことはよく知られた事実です。つまり、アメリカという国はもともとはフリーメイソンによって作られた国ということになります。そうした証拠がいくつか残っています。その一つがワシントンモニュメントということになります。ワシントン記念塔の土台を掘る作業は1848年春に着工された。礎石はワシントンが所属していた世界規模の UI 組織で今なお存在するフリーメイソンが主催した独立記念日の式典の一環として施設された。当日の演説では合衆国はそれ以降もワシントンを崇拝し続けるであろうといった内容が示された。祝賀者の一人はもうワシントンが我々の時代に戻ってくることはないだろう。しかし彼の美徳は人類の心に刻み込まれた。戦場で大きな成果を上げた者は、ワシントンの指揮能力を見上げる。その教えによって、日々賢くなる者は、ワシントンを手本にしていると感じる。そして人々の絶望に反して、権力を放棄する者は、その目にワシントンのような輝きを抱くのだ、と書き記している。で、皆さんをジョージ・ワシントン・メイソニック・ナショナル・メモリアルに案内します。ここがそのメモリアルです。で、そのメモリアルの前庭にはフリーメイソンのシンボルマークがはっきりと刻み込まれています。ジョージ・ワシントンはフリーメイソンでした。そしてその上位団体のイルミナティのメンバーでもあったようです。が、それだけではありません。これがジョージ・ワシントンの座像ということになります。そのジョージ・ワシントンの像を見ていただきたいと思いますが、上半身裸で向かって左側の右腕を高く上に上げています。このポーズはバフォメットのポーズと酷似していると
まあ広く言われています。つまりジョージ・ワシントンはバフォメット教、つまり俗に言う悪魔教の信者であったということにもなります。が、ここで注意していただきたいことは、悪魔教と位置づけているのはローマンカトリックであるという点です。左がジョージ・ワシントン、右がバフォメットです。そのハンドジェスチャーに注意してください。親指と人差し指と中指を伸ばしています。そして薬指と小指を軽く曲げています。ハンドジェスチャーも、まあ、この場合は大変よく似ているということですね。まあ、軽く中指を曲げているということです。さらに詳しく調べてみます。ジョージ・ワシントンの肖像画の中にはこんな絵も残っています。この肖像画の向かって右側、ジョージ・ワシントンの左手に注意してください。中指と薬指がくっついているのがわかります。シグナム・マラノ、つまりマラヌスの手です。隠れユダヤ教徒の別紙語がマラノです。イルミナティ、そして後のイエズス会のシンボリックなハンドジェスチャーとしてもよく知られています。そして1500年後のイエス・キリストの操り人形芸術家であったミケランジェロもそのマラヌスの手を表現しています。ミケランジェロの代表作ペーター像です。このマリアの向かって左側の手に注意してください。そして90度回転して左右反転しますと向きが同じになります。中指と薬指をくっつけているのがわかります。つまりこのような形で1500年後のイエスは自分の立場、そして正体を表明したということになります。これがシグナム・マラノ、マラヌスの手です。つまりイエス・キリストのシンボリックなハンドジェスチャーということになります。同じような手を1500年後のイエス・キリストは自分の絵画の中に残しています。これがシスティーナ礼拝堂の、まあ、天井画、壁画ということになります。中央に描かれているのが神ということになります。やはり中指と薬指がくっついている点に注意してください。シグナム・マラノ、マラヌスの手です。さらにこの絵を見てください。神と人間が今まさに指と指を触れ合うその瞬間ということになりますけれども、この神も、そして左の神ですよね。神もやはり中指と薬指がくっついている点に注意してください。このようにして、まあ自分の立場を表明したということになります。シグナム・マラノ、つまりマラヌスの手です。日本ではあまり馴染みのないハンドジェスチャーですけども、欧米では大変重要視されています。ここが今日のポイントの一つになりますから、もう一度おさらいしておきたいと思います。マラノという言葉は、もともとは迫害を逃れるため、キリスト教に改宗したユダヤ人を意味する別紙語として使われていました。そうしたユダヤ人は、ユダヤ教をキリスト教徒のふりをしながら密かに信仰していました。マラノの手は現在正義を意味するハンドジェスチャーとしても広く使われていますが、もともとはシグナム・マラノ、つまりそのマラノであることを示すハンドサインということになります。マリア教徒化したローマンカトリックはユダヤ教のみならず多宗教を徹底的に弾圧しました。まあその中の一つがユダヤ教であったということになります。そしてその後、そのマラヌスの手はイエズス会に引き継がれます。イエズス会というのはイエスの仲間の会という意味です。シグナム・マラノ、マラヌスの手です。もう一度、ミケランジェロなる芸術家が彫ったとされるペーダ像を見てください。向かって左側、マリアの右手です。中指と薬指がくっついているのがわかります。まあ、このような形で1500年後のイエス
キリストはですね、ミケランジェロという操り人形芸術家を通して自分のアジェンダを示したということになります。つまりここに彫刻されているのはイエス・キリストなんだよということをこのような形で示したということになります。中指と薬指がくっついています。ニコ・ジェロルドさんはこのハンドジェスチャーはイエズス会もしくはイルミナティのメンバーであることを示していると教えてくださいました。まあ、イエズス会が生まれたのはこの彫刻ができた後ですから、その後、イエズス会にその精神が引き継がれたということになります。フランシスコ・ザフェルもやはり、マラヌスの手を表現しています。中指と薬指がくっついている点に注意してください。フランシスコ・ザフェルです。やはり中指と薬指がくっついています。つまり、イエスの仲間の会であることを示しました。つまり、このような形で、アンチ・マリア教、アンチ・マリアの立場を表明したということになります。同じ、ローマン・カトリックにありながらですね、隠れユダヤ教徒たちはこのような形でマリア教に抵抗したということふうにも理解できます。薬指と中指がくっついています。そしてこの、ハンドジェスチャーがですね、同時にイルミナティのハンドジェスチャーにもなっています。中指と薬指がくっついています。つまりイエスの仲間の会という意味です。そして1900年後のイエス・キリストの同じく操り人形芸術家であったウィリアム・ブーグローです。そのブーグローもやはりマラヌスの手を表現しています。マリアの手に注意してください。中指と薬指がくっついていることがわかります。そしてイエス自身もですね、向かって右側、イエスの左手はマラヌスの手です。そして左手はですね、これはサバジオスの手です。それについての動画は別のところで説明しましたから、またそちらの方でご覧になってください。ともかくもこのイエスは向かって右側の手で、マラヌスの手を表現し、左手でですね、サバジオスの手を表現しています。そしてマリアの手は、マラヌスの手を表現しています。シグナム・マラノ、つまりマーラヌスの手です。注意深くご覧ください。繰り返します。イエスの向かって右側の手はシグナム・マラノ、マーラヌスの手を表現しています。そして左側の手はサバジオスの手を表現しています。サバジオスというのは現在のトルコ、トゥルニシアン、フリジアンの古代の神でした。そのサバジオスの手をジョージ・ワシントンが表現しています。そしてもう一枚の肖像画の方ではですね、向かって右側、ジョージ・ワシントンの左手に注意してください。この手はシグナム・マラノ、つまりマラヌスの手を表現しています。そしてバフォメットも基本的にはサバジオスの手を表現しています。親指、人差し指、中指を立てて、残りの2本を軽く曲げています。サバジオスの手です。こうして、キリストによるキリスト教の世界の神が一つに繋がっていきます。そして、言うまでもなく、それをまとめ上げているのがフリーメイソンということになります。そして、そのフリーメイソンのシンボル的なマークが、この Eye of Prometheus ということになります。そしてその、さらにその上位団体がイルミナティということになります。やはり目のマークを使っています。さらに謎が深まります。今も言いましたように、この目はプロメテウスの目です。つまり、延期の目です。が、ローマンカトリックの方では、Eye of Prometheus を Eye of Providence、つまり、摂理の目と説明しています。が、これは、摂理の目ではありません。プロメテウスの目です。延期の目です。その説明は、この後に続く動画の中で詳しくします。ここでは簡単に説明しておきますが、中央、下に、今その目が出てきます。私、林博士が発見した範囲の中では、最も古い目ということになります。これが延期、つまり、プロメテウスの目ということになります。その延期の正当な息子がマルドゥックということになります。その後、マルドゥックがこの目を
自分のシンボルマークとして使ったということになります。つまり、このような形で目で繋がっていきます。プロメテウスの目です。で、これが、ウルのゲーム版と呼ばれているものです。が、これはゲーム版ではありません。神々のカレンダーです。そこには5種類の文様が、描かれています。いわゆる5人の神が描かれているということです。そして中央下が延期、つまり延期の申請数である40を表した、マークということになるわけですね。8方向に伸びるのは金星です。太陽系を外側から数えますと、金星は8番目の惑星ということになります。ですから、イナナ・イシュタールは、金星、すなわち、8方向に伸びる星を自分のシンボルマークとしていました。イナナ・イシュタールは、ウル区のエナと呼ばれている特別区を居住区としていました。これは、ウルに残るゲーム版と言われているものです。その中には5種類の文様が刻まれています。一つの例ですけども、この 5×4×20 はですね、シャマシを表していると私、林博士は判断しました。これはバビロニアに残るバウンダリストーンから起こした絵ですけども、この中には神々の構図が表現されています。左上からアヌオ、エンリル、エンキとなります。そして右上からイナナイシタ、そしてからシャマシュ、そして下がですね、右下が、これがニンフルサングです。そして、それぞれの紙に、紙にはですね、申請数が割り当てられていました。この中で注意していただきたいのが、延期の40です。延期の40に特に注意してください。40は、延期の申請数ということになります。そして、ウルで発見された、この、ジョー・プアビの遺骨とともに発見された、このゲーム版はですね、に注意していただきたいんですけども、向かって一番右ですね、目が4つ描かれています。つまり、40を表します。20枠で囲ったのはですね、10です。すなわち40です。で、8っていうふうに順番に照合していきますと、ぴたりとこれが一致するわけです。そして40、すなわち延期ということになります。プロメテウスです。その息子がですね、マルドックです。正当な、方法で、延期からマルドックに王位が譲渡されました。ともかくも40は延期であるということですね。そして延期のシンボルマークが目であるということです。これが女王プアビの墓から発見されたアイテムですけども、その中にも目と、それから8方向に伸びる、イナナ・イシュタールの、星のマークが描かれています。金星のマークです。そして8方向に伸びる。これがイナナ・イシュタールのシンボルマークであり、40、すなわち10が4つで40ですね。これが延期のそのシンボルマークということになります。このような形でですね、これが延期の目である、すなわちプロメテウスの目ということになります。これが世界最古の私が発見した範囲では、目ということになります。by 林博士発見です。これが、ハンドバッグのようなものですけども、現地では、バケツと言われているものです。いろんなふうにおっしゃるもんですね。要するにこれが延期の目、すなわちプロメテウスの目ということになります。そしてその王位を譲り受けたマルドックの目ということになります。現在はマルドックがこの地球を支配していると私、林博士は考えています。つまりこうして並べて考えますとですね、キリストイコールマルドックという図式がここで浮かび上がってくるわけです。今度は左の方を見ていただきたいと思いますけども、こうして目と目で繋がりました。すなわち延期の息子のマルドックということになって、その流れがですね、イルミナティからフリーメイソンへと繋がって、現在のアメリカへと繋がっているということになります。その間を繋いでくれたのが、ワシントンの像ということになります。左上が延期、すなわちプロメテウスの目です。そして、それがマルドックへと繋がり、そして、その、流れがですね、現在の、フリーメイソンの流れへと繋がっているということになります。こうして、目を通してですね、神々が繋がりました。そして、マルドックイコールラーであることも分かりました。それについての説明も、この続く動画の中でします。ともかくこれがブーゴロの書いたイエス・キリストの絵ですけども、分かりやすいのでこの絵を使いましたけども、そのイエス・キリストの向かって右側は、これはマラノスの手、左側はサバジオスの手を表現しています。そして手で、ハンドジェスチャーで神々が繋がりました。その間を繋いでくれたのが、言うまでもなく、ワシントンの像ということになります。そして中央下のバフォメットへと繋がっていきます。見るからに、見苦しいと言いますか、恐ろしい形相の神ですけども、あえてこのような、表現をしたと、私、林博士は考えています。人や神を人、その姿や形で選んではダメだよということを、このような形で、イエス・キリストはですね、現在の私たち人間に教えているということになります。あえてこのような見苦しい顔をしてですね、人や人、
神をですね、見かけで選んではいけないよと、そのように教えていると判断できます。そして左上が、まあ、プロメテスの目ですね。そして右上がですね、これがイルミナティのシンボルマークです。目でつながります。そしてその目はマルドック、さらにはエンキッへとつながっていきます。続く動画の中でさらに詳しくそれを説明しますので、興味のある方はどうかそちらをご覧になってください。ともかくも、何でもないワシントンの像ですけども、その向こうにはこのような謎が隠されていたということです。ワシントンの像を通して見ると、すなわちイエス・キリストイコールマルドックということが分かるということです。分かったということですね。Bye for now. Wikimedia writes about the Eye of Providence as follows. The Eye of Providence is a symbol depicting the all-seeing eye of God in a triangle and or surrounded by rays of glory. It can be a real Christian symbol, in which case the triangle stands for the Christian Trinity, but it was also taken up by 18th century Freemasons. In the 20th century, it was adopted as a symbol of Cao Dai,which is a new religious movement founded in Vietnam. No, no, no. The Eye of Providence is a symbol of Illuminati and Freemason, not of Christianity. It originated from the Eye of Prometheus. Here is its evidence and proof.The Eye of Providence つまり、摂理の目というのは三角形で囲まれた神の目ということになっています。ウィキメディアにも次のようにあります。The Eye of Providence は正しくはキリスト教のシンボルである。目を取り囲んでいる三角形はキリスト教でいう三位一体を表している。周りの光線は栄光を表す。が、18世紀まではフリーメイソンによっても取り上げられていた。20世紀になってからは、カオダイ、つまりベトナムの新しい宗教運動のシンボルとしても採用されている。と。No, no, no! 摂理の目はイルミナティとフリーメイソンのシンボルです。キリスト教のシンボルではありません。もともとは The Eye of Prometheus、つまりプロメテウスの目でした。その証拠と証明をこの動画の中でお見せします。広し林、浜松シティ、ジャパン。繰り返します。The Eye of Providence はもともとはThe Eye of Prometheus、つまり、プロメテウスの目でした。それを順にこの動画の中で証明します。ジョー・プアビが君臨したメソポタミアのウルからこのようなゲーム版なるものが発見されています。現在このゲーム版なるものは大英博物館に所蔵されています。世界最古のゲーム版と呼ばれています。これはゲーム版ではありません。カレンダーです。今そのゲーム版なるものを皆さんにご覧いただいてますけども、このゲーム版なるものには5種類の文様が描かれています。5種類あります。で、まあ、簡単にこれがカレンダーであることを説明しておきます。右から7つが7曜日を表します。そしてチップ、あるいはコマのようなものを毎日1個ずつ動かしていきます。で、1回動かしましたら、左の方に1つずつコマを進めていきます。こうして 7×13 で91という数字が出てきます。これを4シーズン繰り返しますと、364になります。何らかの形で
まあ、1を足しますと365になります。この方式は私たちがトランプと呼んでいる、まあ、あのトランプですね、カードのカレンダー説と一致いたします。このウルのゲーム版イコール、まあ、カレンダー説は、バイ・林博説によるものです。まあ、このようにして、まあ、これはカレンダーとして使っていたということですね。でも、用が一致したときには、その神の日だということに、まあ、定めていたのかもしれません。それは私の、まあ、仮説です。ともかくもこれはゲーム版ではありませんが、これは今日のポイントではありません。ここに5種類の模様が描かれているということです。で、それをこれから順に説明します。まあ、この、カレンダーの使い方は別のところで詳しく説明しました。で、これからその5種類の模様を見ていただきます。これが、まあ、イナンナ・イシュターの模様であることはもう言うまでもありません。8方向に伸びる、まあ、金星を表しています。そして右がイナンナ・イシュターです。メソポタミアでは、イシュターと呼ばれていました。で、これがウルクですね。あの、ウルクに残る、まあ、あの、レリーフです。で、このイナンナ・イシュターがこのように描かれていますけども、ウルクがイナンナ・イシュターの本拠地ということになります。ギルガメシ物語の舞台ともなったのがウルクです。で、これがイナンナ・イシュターであることはいいですね。そしてそのもう一つこの 5が4つ書いてあります。これは5子20で20を表します。20というのはシャーマー氏の神聖数です。すなわち、まあ、イシュターとシャーマー氏は、まあ、兄弟関係にあったと言われています。そして後にですね、イシュターとシャーマー氏が組んでキリスト教を立ち上げます。20はシャーマー氏の神聖数です。太陽を表しています。右がもしその紋章です。で、一番右がですね、これがシャーマー氏の世界最古のレリーフと言われています。頭の周りに、まあ、あの、ハローをつけている点に注意してください。その先に光線が伸びています。で、神々の、あの、バビロニアの神々について復習しておきます。で、頂点にイシュタールが立ち、左に神、そして右にシャーマー氏がいます。で、それぞれの神の神聖数をこれから皆さんにご覧いただきます。アヌ号ですね。そして、ここにいるのがエンリルです。そして、その下にいるのがエア、すなわち延期です。そして、ここにいるのがイシュターです。イナンナですね。日本ではイナンナと呼ばれていました。で、これがシャーマッシュです。そして、その下にニンフルサングです。延期のお姉さんとも言われています。まあ、延期と組んで、人間の改造をしました。それぞれの、神聖数をこれから お見せしますから、中部書くご覧ください。アヌ王は60です。アヌ王は60です。そしてエンリルは50です。そしてエア、延期は40です。ここが重要です。エア、延期は40です。そして、イシュターは15です。神聖数は15です。そしてシャーマシュは20です。そしてニフルさんは12です。ここで重要なのは、延期が40であるという点です。これが延期の神聖数です。で、その神聖数40について、もう一度考えてみたいと思います。先ほど紹介しました5種類の文様をもう一度見ていただきます。これが5種類の文様です。一番上の左が、これはイナンナ・イシュターのシンボルマークです。金星を表します。で、その順にこれからこの文様の謎を解いていきますけども、これはイナンナ・イシュターの文様であることには間違いありませんね。そして、ここに死後20ですから、これはシャーマ氏の文様ということになります。で、5はですね、これ50と読みます。50と読みますと、これエンリルです。で、12は言うまでもなくネイフルサングです。そして40が延期の、まあ、申請数ということになります。で、20枠は10と数えます。ですから、中央の5は50と数えます。そして一番右も4ではなくて20枠になってますから、40と、まあ、読みます。そうしますと、神々の申請数とパーフェクトに一致します。60がアヌ王、50がエンリル、40が延期、12がニフルサグですね。それから20がシャーマッシュ、15が、イシュターということになります。イシュターは8方向に伸びる、イナンナイシュターはですね、8方向に伸びる星をかたどっています。で、ここに12がニフルサグで、まあ、12照合しているわけです。ここが重要ですね。これで40、40で、40というのは、これは延期の、まあ、申請数であることがわかります。こうして、40という申請数と、そして上の、
目の模様ですね、と重なります、つながっていきます。すなわち、目の模様は延期であることを示しています。ここが重要です。目の模様は延期であることを示しています。その延期の息子がマルドクということになります。延期の息子がマルドクということになります。こうして一番向かって右に注意してください。目が4つで40。そして40は延期の申請数である。そしてその申請数、まあ、40、延期のですね、息子がマルドクであるということになります。ここが重要です。延期の息子がマルドク、すなわち40ということになります。さらに、ダメ押しをしておきます。同じウールからこのようなハンドバッグのようなものが発掘されています。現地の考古学者の先生たちはこれをバケツと説明していますが、バケツなんかではありません。もっと意味のあるものです。そのハンドバッグのようなものの表面には2種類の文様が彫刻されています。上がイナンナ・イシュターの文様です。下にはですね、目が4つ彫刻されています。40、すなわち延期のシンボルマークであると同時に、延期の申請数ということになります。まあ、ちょうど、まあ、延期のいたエリドゥと、それから、イナンナ・イシュターのいたウルクの間に、ウルがあったということから、まあ、その調和を保つために、このように2種類の文様を刻んだと、林博士は判断しています。そして、この目がですね、後の、イルミナティのシンボルマークと、なっていきました。by 林博士説です。そしてこの目がですね、まあ私が知る限り、私が発見した範囲ではですね、最も古いイルミナティの目のシンボルマークということになります。by 林博士説です。注意深くご覧ください。ここで初めて、歴史上初めて目が登場するということです。そしてその目が、後のイルミナティのシンボルマークとなっていったということになります。by 林博士説です。古代の核戦争について、ゼカリア・シッチンは次のように説明しています。マルドゥックとアヌナンキの関係です。その一部を翻訳してみました。およそ4000年前、アヌンナキの大部分は地球を去った。同時に、シナイ半島の宇宙基地と、ソドムとゴモラを核で破壊した。しかし、イエ、つまり、エンリルの長男、マードックは、彼の忠実な王と共に、地球に残った。バビロニアに残る神々の構図によればですね、今、上の赤い枠の部分がイエ、つまり延期です。そして、その左下に位置するのがマルドックということになります。つまり、一応延期の息子がマルドックという位置づけになっています。マルドックは過去において人間の女性と結婚した。その女性というのは、アヌンナキと人間の混合種であった。それゆえに、つまり、人間の女性と結婚したため、ニビルへ戻ることを許されなかった。人間は天国、つまり、ニビルへ入ることを許可されていなかった。イーノックのような例外は、時と場合にはあるが、そうでなければ、許可されたとしても、短期間のものであった。イーノックは創世記第7章によればですね、神と共にこの地球を去ったとあります。そのためマードックはハイブリッド種の妻と一緒に暮らし、ニビルでの皇族としての地位を失うか、それとも妻を捨て彼の地位を維持するべきかの選択をしなければならなかった。すでにアヌ王や枢機卿たちの怒りを受けていたこともあり、彼以前のナムールの血筋を引いていたので、マードックは、地位などクソくらえと言って、妻を選んだ。
しかし、マードックは彼の親族を忘れることも許すことも決してなかった。彼の親族が自分を裏切ったと考えていた。それでマードックはエンリル派一派、つまりレプタリアン族との対決を宣言し、地球の支配者になることを望んだ。結局、この地球の支配者は、延期の息子であるマルドックと、エンリル派の流れを組むイナンナ・イシュタールの、二人の神ということになります。少なくとも、王が地球にいなくなるよりは良いとマードックは考えた。そのため、イナンナと激しく戦った。イナンナというのはエンリル派一派の女性であった。権力に溺れた二人のアヌンナキが原因で、その戦争により何千人もの人間兵士が巻き込まれ、殺された。ゼカリア・シッチンによればですね、結局この二派が、人間を使って戦争したということになります。そして多くの人間が犠牲になったということになります。アヌンナキが地球を去ったとき、すでにマードックの妻、つまり人間は死んでいた。マードックの妻は神々のように長寿ではなかったが、アヌ王や枢機卿たちはその反抗的な性格によりマードックがニビルに戻ってくることを望まなかった。ニビルがプラネット X であるかどうかについては議論が続いています。しかし、プラネット X がニビルでないという方が無理なのではないでしょうか。ニビルとプラネット X の軌道は一致しています。そしてニビルもプラネット X も3600年の周期で太陽を回っています。代わりにアヌ王たちはマードックを地球に残し好きなことをさせた。もしマードックが地球の王になりたいというのならそれはそれで良いと、が神々はマードックがその基地を使ったり乗っ取らないようにと最初に市内の宇宙基地を核で破壊した。シナイ半島及びメソポタミアのチグリス・ユーフラテス川流域には核攻撃を受けたらしいという痕跡が残っています。それについては別のところで私、林博士が証明しましたので、どうかそちらをご覧になってください。それ以来、マードックがこの地球の責任者となった。少なくとも地球の大部分の支配者となった。マードックは現在私たちが地球のエリート、つまりイルミナティ、さらにはあるべき権力と呼ぶ実質的な派閥の権力者であった。ここで地球のエリートを意味するイルミナティという言葉が歴史上初めて出てくる点に注意してください。マルドックの周辺からそのイルミナティという言葉が出てきています。しかし彼はただ一人の責任者ではなかった。他にも地球エリートの部分を操る別個の勢力があった。そのため事情は複雑であった。近くさらに詳しく調べることになる。神々が地球を放棄して以来、エンキ一派、サーペント族、つまり竜族とエンリル派一派、ラム族、つまりレプタリアン族が地球に残された。そして
彼らのうち何人かはニビル王国に対して忠誠を誓っていた。もちろんマードックは明らかにそうではなかったが。こうして延期の流れを組むマルドックと、そしてエンリルの流れを組むイナンナ・イシュタールとの対立構造が生まれたというわけです。もう一つ、外堀をしっかりと埋めておきます。マルドックが古代ペルシャにおいてはですね、神の中の神でした。その証拠がですね、ゼカリア・シッチンの書いた地球年代記の中にあります。それをこれから紹介しますが、全文を翻訳してみましたが、その一部にそれが出てきます。それを皆さんと一緒に確認したいと思います。紀元前3000年から4000年の記述の中に出てきます。まあ、このように、まあ、ゼカリア・シッチンはですね、タブレットを解読してこのような事実を掴んだということになります。その中に次のようにあります。で、まあ、エンリル一派は第二次ピラミッド戦争を仕掛けた。ここですね、エジプトの支配権はラー・マルドックからトスに移された。ラー・マルドックとあります。つまり、ラーというのはマルドックのことだったのです。次の記述の中にもそれが出てきます。で、半神半人のデミゴッドがエジプトを統治したと。で、ウルクですね。建設されたと。で、イナンナ・イシュターの住処としたと。その居住区をエナって言うんですよ、皆さん。大変興味深いと思います。エナ。日本のエナさんに通じますね。まあ、語呂合わせは慎重にしています。そして、ラーイコールマルドックという証拠がもう一つ出てきます。注意深くご覧ください。ここですね。マルドック、カッコ、ラーはエジプトに戻った。つまり、マルドックイコールラーということになりますと、アフラー、マズダーのアフラー。それから、まあ、ここにもありますね。アラーフのラーも、みんなラーで繋がっているということになります。つまり、みんな同じ一人の神、マルドックだということになります。繰り返します。アフラー・マズダーですね。アフラー・マズダー。マズダーは最も賢いという意味です。アフラーが神という意味です。ラー、エジプトの最高神ですね。ラー、これがマルドックだったというわけです。そして、イスラムで言うアラーフも、やっぱりラーという音が入っています。つまり、これらの神々は太陽の神、サンゴード、つまり一人の神。マルドックということになります。ここが重要です。わかりますか？マルドックこそが、まあ、このペルシャでは最高の神であったということになります。それに果敢なく挑戦していったのが、イナンナ・イシュターということになります。まあ、こうして、二派の対立構造が生まれたということになります。で、挨拶の仕方といいますか、現在の祈りの仕方も大変よく似ています。エジプトでは、まあ、相手にですね、手をかざして挨拶しています。注意深くご覧ください。手のひらを相手に向けてますね。まあ、これが、エジプトの挨拶であったわけです。ただ、音が似てるというだけじゃないということです。アラーフ、ラー、アフラー。イスラム教では、手のひらをやはりエジプトと同じように相手の方に向けて祈ります。そして、ゾラスター教では、
手のひら、やはり天の神に向けて手のひらを向けて祈りを捧げます。まあ、祈り方も同じであるということですね。すなわち、皆一人の神マルドックを信仰しているということになります。ラーイコールマルドックというのはそういう意味が隠されています。マルドックが、まあ、最高神であったということになります。ペルセポリスに残るカンピセス2世のお父さんもキュロス2世もやはりマルドックを信仰していました。で、結論ということになりますが、今まで私が話してきたことをまとめれば、それがそのまま結論になります。まず、ゼカリヤ書人のこの文章を読んでください。マルドックは、現在、私たちが地球のエリート、つまり、イルミナティ、さらには、あるべき権力と呼ぶ実質的な派閥の権力者であった。そして、これがジョー・プアビの墓から出てきましたゲーム版です。で、その中に目が出てきます。まあ、5つの、文様をですね、このようにもう一度並べています。20は、シャーマ氏の、神聖数ですね。で、中央がシャーマ氏のシンボルマークです。そして右がシャーマ氏の浮き彫りです。レリーフです。で、もう一度ここを確認していただきたいと思います。バビロニアの神々の構図です。これはバウンダリストーンから起こした絵ということになります。そして神々の神聖数をもう一度確認していただきたいと思います。アヌオは60、エンリルは50、エンキは40、ニンフルサーグは12、シャーマーシュは20、そしてイナナエシターは15です。イナナエシターは8方向に伸びる金星を、まあ、シンボルにしています。ともかくここで40という数字が出てくるところに注意してください。40イコール延期ということになります。そしてその延期の息子がマルドックです。延期の息子がマルドックです。ここが重要です。そしてマルドックも同じ40を使っていたと考えてもおかしくないわけですけども、もう一度ここを注意してみてください。イナナイシターですね。これは8方向に伸びる金星を使っています。そして25、これは50です。そして12、そして40ですね。20枠は10と数えます。まあ、くさび型文字でもそのようにしています。ですから、まあ、50というのは言うまでもなく、エンディルということになります。そして40が延期ということになります。20は言うまでもなく、シャーマシです。12がニンフルサングですね。そして40が、これが延期です。40延期、40延期、そしてマルドックと繋がっていきます。そしてその、まあ、40という数字、この目がですね、ウルルから発掘されたハンドバッグのようなものに彫り込まれていました。まあ、それが物的証拠ということになります。で、これは、このバッグはですね、現地の考古学者たちはバケツと言っています。バケツなんか持ってるはずがありません。まあ、ともかくもこれがですね、そのハンドバッグのようなものですけども、ここには、いわゆるまあ、イナネシターの文様と、それから延期の文様が両方描き込まれています。目が4つですね、40。すなわち、目が4つイコール延期ということにつながっていきます。つまり、この目は、延期のシンボルマークということになります。そしてその延期の後を継いだ、マルドックのシンボルマークということになります。これが物的証拠です。すなわち、目は、キリスト教でいう、まあ、目ではないということですね。まあ、時代が全然合いません。いわゆるキリスト教が生まれるよりも、はるか昔にすでに、この目はあったということになります。これが、その証拠です。そしてこの目がですね、延期、すなわち、プロメテウスの目ということになるわけです。そしてこのプロメテウスの目が、このようにして表現されている。そしてそれがマルドックへと繋がっていくということです。なあち、左上は延期ということになります。40。神聖数ですね。それで繋がりました。で、その模様がですね、目となって、ウルから発掘されたハンドバッグのようなものに織り込まれているということです。そしてその目が現在のフリーメイソン、もしくはイルミナティのシンボルマークへと繋がっています。つまりこれはキリスト教でいう、まあ、The Eye of Providence ではなくて、つまり、まさに、プロメテウスの目そのもの、延期の目そのものということになります。以上が、林博士が皆さんにお見せできる証拠と証明です。これは、まさしく、The Eye of Prometheus ということになります。プロメテウスの目です。いかがですか？
ということで、まあ、これが、まあ、キリスト教が言うような目ではなくて、むしろキリスト教の方がですね、プロミシウスというのは、プロメテウスではまずいからということで、愛をプロビデンスに、言い換えたというふうに考えています。例えば、イシュタール教もイースターとロマンカトリックは言い換えています。まあ、いろいろとそういうふうに言い換えていますね。ですから、これは、こうした絵がカトリック教会の方から出ていますけども、こんなはずはありません。まあ、キリストの背中の方にですね、愛をプロビデンスがあると、まことしやかにこのような絵が発表されていますが、そんなはずはないということは、皆さんもお分かりかと思います。つまりこれは、プロメテウスの目です。プロメテウスの目です。